これであです。不合格みたいですね。
私4年だ1年くお前ささまさあ確かにおいおあんたお願いを聞いてもらえないか。私が4年1年おさまさあ確かおい、うん、何か用か。それでいいか。よし、終わった。また来てくれ。どうした、姿勢。私は君に頼みがあるのだが。依頼したいことがあるのだが。先生。ベルナデッタ殿、それでは私はこの辺で。はい、ありがとうございました。わかった。でも終わりました。うひゃー、驚かさないでくださいよ。ちょっとした仕事です。さっきの人の案内を頼まれて。やっぱり初対面の人って怖いですね。そうでしたっけ。初対面の時は部屋の隅で顔を見ないようにしてましたよ。ちゃんと話すようになってからは不思議と怖く感じたことはないんですけど、なぜなんでしょうね。平気だった人って先生がほとんど初めてなので、理由はちっともわからないです。本当にそうですよ。入学時の野外活動の時も私だけ寮の部屋にこもってみんなを待ってたくらいで、恐ろしくないですか。初対面の人たちと森の中で過ごすなんて。でも先生のおかげでなんとか学級でもやっていけてますし、本当に先生様様です。この学校に先生がいなかったらって考えると、ごめんなさい。とにかく全然平気な先生のおかげでベルは無事だって言いたかったんです。見てたんですか。なんで見てるんです。いくら先生だって歌ってるとこはダメです。嫌です。恥ずかしいです。もうお嫁に行けません。
傭兵に戻りたいと思うことはありそうでしょうね。あなたがアロイ、あれからもう半年。経験が身になったよ。あなたがあれから。あなたがあれからも。感謝します。私が4年だ1年お前ささまさあ確かにおいよ。頼みがある。私よいお前さまさ確かにおいよ。先生、このし依頼がある。そう、これ騎士団、そもそも今回の件、仮に。そうだな。オンに切るぞ。あなたの持ってる先生ありがとう。あら、ねえ、あら。
がとう。あら、わっ先生の学級もうこれからも。もしよかったらありがとうございます。あ、そのあ、僕のこれと交換。いい取引ができましたよ。それよ。おいおい、いいち。うれし、ほんと頼りになるよ。あたしがはたよ、いち、お前、ささ、ま。てくれた、感謝する。何か用か。これでいいか。よし、終わったぞ。また来てくれ。寝られるわけないじゃない。もうなんでこんな時間まで寝ちゃってるわけ。私、うわ、服どこよ。肌着がない。もう、ああ、服の紐が引っかかって結べない。ち、胸が、ああ、もう適当でいいわよ。大丈夫よ、大丈夫だから待っていて。待たせちゃったかしら。ごめんなさい先生。それで何のご用？そんなこといいじゃないの。早く話があるならしてくれない？私だって必死な思いでここまで出てきたんだから。いえ、あなたは悪くないわ。ただ今日が良くなかったというか、
昨夜が良くなかったというか、じゃなくて結局用があるの？ないの？昨夜の人からなんて言ってたのかしら。でしょうね。私分かっていたわ。私どうせそうなるだろうと思ってふて寝していたんだもの。わざわざありがとう先生。もう用は終わりね。それじゃおやすみなさい。先生。マダム、身についておかげで。先生？
任務か。頭のここまで出かかっておるのに思い出せん。そうじゃ、ザナドじゃ。それじゃよ、つい先日に言ったばかりじゃというのに、スコーンとばかりに抜け落ちておったわ。そう、それでじゃ、ザナドの景色にわしは懐かしさを覚えたじゃろ。その理由、やはり確かめてみなければと思うてな。うん、今日できることは今日やれと昔から言うしの。今のは先生、一人で一体どこへ。特に予定はなかったと思いますが、あと追いますかな。追いたそうね。それじゃ課外活動ということにするわ。ふむふむ、やはり見覚えが。この建物は確か、肝心な部分になると記憶にもやがかかっておるようじゃ。しかしわしはここで暮らしておった、それは間違いないと言えるぞ。何しろ
見る前から壁の向こう側にあるものが思い起こされるのじゃ。想像でどうにかなる話ではない。それにしても随分と谷の奥まで。なんじゃ今のは。このような時にふざけるでない。お主、あの叫び声が聞こえぬはずがなかろう。あれを見よ。お主、谷の入り口に巨大な影が。あの叫び声の主に追い立てられたか。いずれにせよ戦いは避けられぬな。気合を入れよ。先生を追いかけてきたは良いものの、何とも言えぬ状況になりました。前方には狼、後方には鷹、谷の入り口には魔獣ね。あれはそれも野生の。いえ、はぐれ魔獣とでも呼ぶべきでしょうか。あの魔獣をどうにかしないことにはこの赤き谷からは帰れなさそうね。何はともあれ、まずは先生と合流しましょう。狼に囲まれているわ。焦らず戦おう。私の力見せてあげる。上がるより緊張するわね。我が名はフェルディナント・フォン・エッ。さあ仕事だ。先生、奇襲有利思います。よっ、
行きますか。ご苦労様でした。まだあそこにいるのに。導いてみせる。
たとえ我が身が倒れようとも。すぐにかけるに足りませんね。行きますか。この程度、苦境でも何でもないさ。はい、ありがとう。
剣。貴殿にも。私も行くか。終わったか。やれやれ、とんだ邪魔が入ってしもうたの。また狼や鷹に襲われる前にさっさと戻るぞ、お主。じゃがこの魔獣はなぜ赤き谷に。何か意味が。無事でよかったわ。でも単独行動は危険よ先生。我々も勝手についてきたわけですが、ここは互いに叱責を避けるため、単に貴殿と我々で課外活動をしていたと報告するにとどめてはいかがですかな。それにしてもあなた、谷に何の用があったの。やはり何か疑問が。やれやれ、ひどい目に遭うたの。しかしお主を追ってきた小アッパどものおかげで九死に一生を得たわ。くっくっくっ、生徒に心配されてすっかり教師じゃな。お主も教え導く者としての自覚が出てきたのやもしれんの。まあわしが導いてやっておるのか、それも当たり前よ。しかしあれだけの危険にさらされて得るものなしとはとんだ。ん？なんじゃこの感覚は。わしの記憶がお主の体に作用しておるのか。おお、これは面白いの。お主少し強なったじゃろう。これもザナドへ行った結果か。無駄足にならずよかったの、お主。あ、拾ったじゃと。うん、これはお主にとって有用なものかもしれぬ。ま、使い道はお主が調べるんじゃな。意外と得るものがあったの。ひどい目には遭うたが、わしとお主の小さな冒険と思えば実に楽しいひとときであったぞ。次。
素晴らしい。任務。だんだんと分かってきました。ありがとうございます。